その後も順調にドラマや映画で主演に。しかしそんな3人に物申す。芸人だけでの見に行く時に文句を言われます、はい、そしてこの噂は一気に広がりますから。確かにそう言われたらええ感じやわ。いい感じ、まあ、いい感じっていうのはこの芸能界の中で、はい、徳井さんも喋ってるよ。怒るからこの人すぐ聞いてあげて。はい、いい感じっていうのはその芸能界の中でこのいい立ち位置にいるというか、うん、はい、だってトリンドルももう今や女優さんですよ、うん、そうですよね。 CM めちゃめちゃ出てるやん。あ、キョトーンと見てる。ちょっと前とかやったらもう一緒に帰れまてんとかやってたんです。はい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 、それはなんかそんな感じでももうなくなってんの。だから並みいるハーフ枠みたいなところからなんかふわっと出てるとこにね、そうそう、シェリーとかごちゃごちゃしてるとこに。ごちゃごちゃしてないんですよ。ごちゃごちゃみんなそれぞれ一生懸命頑張ってる。ここからは女性タレントの立ち位置が一目でわかる特製ボードを使って芸能界の闇を暴きます。画期的なシステムのボード。あー、なるほど。業界の人間がもう喉から手が出るほど欲しいシステム。いやいや、まずちょっとね、そもそも何をもっていい感じだと。そう、一つ目、バラエティに出すぎない。そうですね、はい、なるほど、出すぎちゃダメなんだ、はい、まあ、もちろんバラエティを主戦場にしてる人は、はい、まあ、ガンガン出たらいいんですけど、勝っていかなあかんからね、はい、そこでそのいい感じっていうところになると多分バラエティ出すぎないという。わかるわかる。でそんなに出すぎなくても消えない。はい、そうか、常に存在感としてはある。ある。二つ目、はい、芸人がいじりにくい空気をなんとなく醸し出している。そのバリバリいじられたらもう芸人に全部食いつぶされてしまうと。そういうことなんです、お父さん。それがいい、ね、そうだから決して別にね嫌な感じじゃないんですよ、はい、いじろうと思ったらちょこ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 っといじらせてもらっていいですかみたいな感じでいじれるんですけども、そのバラエティーにむちゃくちゃにされない。なるほどなるほど、ええ、だから自分のプランとか、まあ、キャラクターもしっかり守ることもできるし、はい、はい、で3つ目がかといってお高く止まっていない。なるほど、これ大事よ。